はじめしゃちょースタンプ。あはい、というわけでですね、なんと LINE スタンプにはじめしゃちょー、僕のスタンプがいよいよスタートしました。いろんな方からはじめしゃちょー LINE スタンプ出さないの、出して出してって本当にいろんなね、こうありがたい声をいただいてね、なかなか時間がかかりましたけど、なんとかできました。ありがとうございます。 LINE スタンプのイラストを描いてくれたのが俺の高校の後輩の子で、本当にちょっと忙しいと思ったんですけど、本当にありがとうございます。で、 LINE のスタンプショップで UM か多分はじめしゃちょーって検索したら普通に多分スタンプが出ると思うので、ぜひ使ってみてください。なんか嬉しいもんですよ、自分のスタンプがこう出てね、みんながそれを使って会話するっていうのはね、なかなか感慨深いものがあります。じゃあちょっと実際に見てみましょう。普通に LINE を開いて、園田のスタンプショップのどこだ、クリエイターズスタンプですね。あ、あった、これでございます。ほんと無理するってね。で、種類がねちょっとこういう感じでこういろいろあるんですけども、色意外とね難しかったんですよ。そのどれが使いやすいかなとか、どんなのがこうあれなんだろうなとか思いつつ、一応40種類準備してあります。ちなみにオイラのおすすめがこちらの痛いシリーズです。頭痛い、目痛い、指痛い、お腹痛い、足痛い、心痛い、この痛いシリーズをうまく使って、まあいろんなイベントとか大事なこととかね、いろんな用事をサボってほしい。うん、それが俺の願いです。で、実際に使ってみましょう。トミックさんとモンハンしようっていう話してるんですよ。モンハンをしようっていう話をしてて、例えばこういう盤面があります。モンハンしたい、トミックさんがこうスカイプ使えるって、ちょっと待ってって、ちょっと待ってってこういきます。モンハンしたいけど、モンハンしたいけども、頭痛い、目痛い、指痛い、お腹痛い、足痛い、心痛いっつってね、こう連続攻撃をねこう仕掛けるわけです。頭痛い、目痛い、指痛い、お腹痛い、足痛い、心痛い、こうやってねこうイベントを完全に消し去ることができます。こう約束ごとね完全にぶっ壊せます。ただここで彼がどう帰ってくるかですね。てかよく見たらはじめくんのスタンプやんかそこですかい。こういう使い方もできます。はい、というわけでこれ以外にもいろんなスタンプを準備させていただきました。こうとても満足いくものができたと思っております。ぜひね、はじめしゃちょー LINE スタンプ使ってみてはいかがでしょうか。じゃあな。